じゃあこんにちは、はい、斉藤さん、はい、戦力外通告は何も選手だけじゃありません。まあそろそろだな、はい、自らまあ退団というか辞任されるコーチもこの時期多いですが、はい、やっぱ中でも巨人原監督が退任されるというところで、阿波野投手コーチ、それから小笠原三軍打撃コーチ、はい、石井巡回打撃コーチの退団が発表されたんですけれども、さらにあのデーブ大久保さん、はい、大久保打撃チーフコーチも退団発表ということで、結構どさっと皆さん、まあでも原監督の意向が強かったコーチたちだよね。はい、あ、まあデーブも阿波野も、はい、まあ、一緒にねプロ野球ニュースという番組で一緒にやってて、うん、まあ、1年ね、うん、だけで、まあ、戻ってくるというか、その番組に戻ってくるかどうかは分からないけども、はい、対談というね、まあそういうことだけども、まあでもやっぱ原監督に呼ばれてるというね。で、原監督の下で志一つに、思いを一つにやっていこうとした、はい、その長がいなくなるっていうことは、うん、自分たちの居場所がなくなるっていうことだよね。まあ、まあ、そういうことですよね、うん、だからまあどんなに優秀なコーチでも、まあ、例えばその残ってくれて球団に遺留があったとしても、阿波野とかデーブとかは、うん、いや、まあ、一度線を引きますということは言っただろうね。まあ、1年だったんですけれども、やっぱりそこは呼んでくださった方が辞めるのでっていう、まあそうだね、うん、だから巨人とかどうのこうのっていうよりも原監督にっていうことが、思いがやっぱ強いと、はい、まあ、そうなってしまうのは仕方ないよね。ただ遺言として原監督がこの2人のコーチは面倒見てくれって、うん、おそらく言ったと思うよ。言っても彼らは多分やっぱそれを筋を通したというね、入りですよね、まあ、そういう男たちだよね、うん、多分まあ多分っていうか多分そうだよ、うん、あの阿波野さんもこの動画に YouTube に出演してくださってますし、はい、あのデーブ大久保さんもやっぱりね、湯高さんと親交もありますし、そうだね、はい、まあ、性格を考えると多分そうだろうなとはまあ想像はついてたけどね。で、大久保コーチに関してはもう YouTube でもね、はい、あの動画撮られてますし、あのこれが本当の責任を取るということ、何の役にも立てなかった、で責任を取って辞めますという成績だったということです、というふうに発表もしてるんですけれども、ね、デーブさんといえばアーリーワーク、アーリーワークね、はい、っていうところでキャンプからすごく注目もされてましたし、あと岡本選手のバッティング、はい、あのホームランのこともやっぱり注目されてましたし、まあ、そうだね、はい、万人に合うなんていうコーチはほとんどいないよね、はい、まあ、やっぱこうピックアップして、うん、で、まあ、デーブっていうのは功績とすれば、うん、まあ、若手の引き上げ、うん、アーリーワークによって、はい、秋広が出てきたりだとか門脇が出てきたり、中山ライトが、うん、まあ、一軍にとか、うん、岸田、はい、あ、まあ、キャッチャーのね、まあ、そういう選手たちが打力というか、うん、スイング力をつけてね、まあまあ活躍をしたという、はい、まあいうことも含めたら、まあよくやったなとは思うし、うんうん、だからまあ無念だろうけど ね、 そうですね、やっぱね中途半端で終わるっていうのは、やっぱ若手がもうこれで大丈夫、もう好きにやっていいよっていうところまではやっぱコーチとしては、うん、やっぱ行きたいのは分かるんだよね、うん、まあだけど無念だろうけども、責任を取ったという形でね、はい、まあ、辞める、もうこれも仕方ないよ、これはもう勝負の世界だし、結果が全てだから、うん、やっぱりいくら打たしたって言っても4位、はい、いや自分の中ではいやもっと打たせれた、はい、もっと上位に行けたって思うと、もうそれは自分が責任を取るという、ね、うん、まあ、それはもう潔いし、そうですね、うん、まあ、ご苦労さんでしたう、ね、うん、まあ、そんな感じだよね。まあ、でも岡本選手に関しては、まあ、もちろん岡本選手のその頑張りっていうのもあるんですけれども、ホームランを取れたというところは、例えばその大久保コーチからの、まあまあでもそれまでにも取ってるわけだから、あ、まあそうですねだから、まあ、あれだけど本数が伸びたっていうのはね、はい、まあ、デーブの教えがあった可能性もあるし、はい、まあ、おかわり君の話をね、うん、西武時代どういうふうにしていったかっていうこと、はい、それをこう伝授するというか、それが参考になった可能性も強いしね、はい、
だからそういう意味では功績っていうのはあっただろうね。うん、ただやっぱりデーブ大久保さんからすればこうしたかったけどなかなかうまく回らなかったっていうジレンマも、いやそれは1年じゃなかなかやっぱ何もできないよ、うんうん、だけどやっぱこうボスがいなくなるっていうね、うん、そしたら私たちも身を引きますみたいな。それはやっぱり原監督にとっては無念だろうけども、そういうつもりで来てくれてたのかっていうこう嬉しさっていうのは、うん、まあ、多少あるだろうね。そうです。あと阿波野コーチ、阿波野さんは苦労したな。やっぱり巨人のその投手中継ぎだったりとかってここ数年ずっと言われてたことに今年パッと入られて、去年よりかは防御率っていうのは若干でも良くはなったんですけれども、それでもやっぱり大勢が途中でいなくなるとか、ね、菅野がもう開幕間に合わなくなったとか、うん、もういろいろやりくりが大変だったと思うよ。そうですね、うん、大変な中でやっぱり山崎よりがね、ああやって10勝を挙げてくれるとか、まあ、それがやっぱり支えだったと思うけどもね。中盤からちょっとね投手陣が少しちょっと良くなってきたなっていうのは、まあ、赤星と、まあ、でまあそうだね、はい、赤星も春先な、まあ、ちょっとローテーションに入ってダメだからって落とされて、でも上がってきて、うん、うまくポンポンと勝てるようなピッチャーになったしね、はい、だからそれはそれだけどもテーマとしては中継ぎ、はい、8回いいなと思ったらやられるし、まだ近いならないですよね。そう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 、だからまあそこら辺の穴っていうのはなかなかね、はい、やっぱこう取ってつけたようでは埋まらなかったというね、トレードとかね、はい、まあ、いろいろもしたけども、まあ、なかなかうまく回らなかったということだよね。そうですね、うん、あとはその小笠原三軍打撃コーチも辞められるという、はい、まあ原監督とやっぱり強い親交があって、うん、原監督のところに来たでしょ、はい、まあ、そうなってくるとやっぱりいなくなったということはね。でやっぱりこう小笠原っていうのはパ・リーグで2年連続首位打者を取ったりだとか、はい、いろんな実績のある中で3軍に置かれるっていうのはどうだったのかなっていうのは思うよね。で、まあ、自分の現役の時 の, その実績から言うとやっぱりプライドが人間ってあって、まあ、ない人っていないんだろうけども、過剰に持っててもしょうがないけども、うん、でもプライドはあったと思うんだよね、はい、うん、まあ、その中で、まあ、一から教えていくっていうのもまあ素敵なことだけども、それが小笠原の任務としたら適正だったかどうかっていうのはね、うん、どうだったのかなっていうことは思うよね。だから原監督だからやってくれって言われてイエスって言えたかもわからないけども、他からやれって言われたらいやノーだっていうことはなんか小笠原の性格からするとわかるような気はする、ね、ああ、そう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 。そして石井巡回打撃コーチ、はいはい、まあ、この人はもう中日からね、はい、で東海大で原監督の先輩に当たった人なんだけども、まあ、監督だけども可愛い後輩のために一生懸命やろうとしてたものがいなくなるということで、うん、はい、やっぱ対談を申し入れるという、ね、うん、まあ、これはみんな筋を通したのかなっていうような気はするけどね。そうですね、うん、あとは亀井さんはも、はい、ね、もちろんまだ中にいま、亀井はね、はい、やめるなんて言ったら新之助がおいお前なんだお前力貸さねえのかよって言われるしね。そうですよね。そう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 。他の阿波野はやっぱ近鉄出身、西武は西武出身、小笠原は日本ハム出身、うん、で石井さんは中日出身ということで、うん、やっぱ戸玉の人たちはやっぱり人につくよね、はい、あ、なるほど、そうですね。そうそう、今言った方々がお辞めになるということでそこのポジションが、まあ、今ね空いてる状態なんですが、阿部新監督になってどういう組閣をしていくのか電話しようかな。ね、YouTube にもね出演してくださったので、はいはい、組閣といえばやっぱ岩田ジャパンも我々勝手に組閣したんで、もういやもうそこは勝手にしていい。なので勝手にまた組閣しましょうか。まあ、まあそうだね、はい、はい。